どうも、アキトです。未積分の第75回目で、今回は演習問題を使っていきたいと思います。ここ最近は多変数関数の極致の話をしておりましたが、その話が切りのいいところまで終わりましたので、今回は演習問題を使っていきたいと思います。ここ最近の内容から演習問題として、こちらの問題を用意しましたので、今から順番に見ていこうと思いますが、しっかり考えたいという人は一度止めて、ある程度考えてから見てください。では早速見ていこうと思いますが、まずは括弧1番。fxy=x^-1-1-y(x+y-1)の極致を求めよう。まずはこの括弧1番見ていこうと思いますが、今回二変数関数の極致を求めてくださいというふうに言っていて、とりあえず必要な情報を微分したら0となる xy、 つまり定流点の情報必要になりますので、じゃあ f' の xy 微分計算しようと思いますが、二変数関数の微分、これは左の方第一成分が x での変微分、右の方第2成分 y での変微分並べてあげたこんなベクトルで、この変微分必要になりますので、じゃあ x での変微分 y での変微分それぞれ計算しようと思いますが、 x での変微分の方に関してはこれは y を定数と思っているので、 1-y これ定数ですので前に出すことができ、かけることの残り x が登場している左と右この積の形でこれの微分考えているので、この積の微分計算してあげればいいよと。この積の微分どうなっているのかというと、左微分の方が今これ x のマイナス1乗マイナス1の微分、これマイナス1降りてきてマイナス1かける肩の部分1個減った x のマイナス2乗ということは、これマイナス x 2乗分の1なので、左微分がマイナス x 2乗分の1、右そのまま x プラス y マイナス1足すことの左そのまま x 分の1マイナス1かけることの右の微分、今 y を定数と思って x の変微分考えているので、ここは1ですよと。つまりこの括弧の中にはこれが来て、これはばらしていくとマイナス x 分の1一回約分されてマイナス x 2乗分の y、 ここマイナスマイナスでプラスに変わり x 2乗分の1、こっちの方がプラスの x 分の1マイナスの1というふうになり、 x 分の1マイナス x 分の1打ち消し合い、残るのはこれですよと。今これ x 2乗分の1マイナス x 2乗分の y マイナスの1、これが x での変微分。じゃあ今度 y での変微分計算していくと、こっちの方は今 x を定数と思っているので x 分の1マイナス1、こっちは定数でかけることの残り y が登場している真ん中と右、この積の微分が来るよと。こっちの方にはじゃ左微分がマイナス1、右そのまま x プラス y マイナス1足すことの左そのままの1マイナス y 右微分、こっちの方がかける1ですよと。今これマイナス x マイナス y はプラスの1というふうに変わり、足す1マイナス y なので1足す1で2で、あとはマイナス x マイナス y、 今ここ計算し、あとはマイナス x マイナス y マイナス y でマイナス 2y ですよと。これで y での変微分計算することができ、これイコール0かつこれイコール0、連立方程式解いて出てくる xy が定流点ですよと。それを先に計算してもいいんですが、この後極致を調べる際に2回微分 f' の xy、 この情報が必要で、これはどういうものかというと fx の xy これの微分、つまり x の変微分で fxx と fx を y で変微分した fxy の xy で、下側の方に fy の xy これの微分、じゃあ x で変微分した fyx、 右下の方が fyy、 これが来てこの 2×2 行列が2回微分 f' の xy ですよと。この情報必要になりますので、今変微分計算したからこっちは2回の変微分の方に関しても先に計算しておこうと思うんですけど、じゃあ fxx これはどうなっているのかというと、今 fx これを x で変微分するよと。 1-y ここ定数でこっち x で微分するよと、 y を定数と思って微分するんですが、今ここ x のマイナス2乗マイナス y かけ x のマイナス2乗マイナス1、
x の1変数関数と思って微分計算するとマイナス 2x のマイナス3乗マイナス y かけマイナス 2x のマイナス3乗ここは消えてということはマイナス 2× x 3乗分の1ここマイナスマイナスでプラスの 2y かける x 3乗分の1ですよと。なので今これ x 3乗分の先にこっち書くと 2y で引くことのこれ x 3乗分の2というふうになってさらにこれまとめてあげると今 x 3乗分の 1-y で 2y-2 というふうになるんですがこっちの 1-y の方マイナス出してあげると y-1 というふうになるよと。そしてこっちの方に出してあげると y-1 というふうになるよと。ということは今これ全体整理してあげるとかなりすっきり書くことができ x 3乗分のマイナス2マイナス2書いてあげてあと残り y-1 2回分でそれの2乗 y-1 の2乗これが fxx ちょっと大変ではありますが順番に計算していくとじゃあ今度 fxy の xy でこれは fyx と一致するよと。今回 x 分のというふうにあるので定義域としては分母ノット0 x ノット0でこの範囲においてはこの fxy x でも y でも偏微分することができ x ノット0という条件においてはこの2つとも連続というふうになっていて C1Q でもう一回偏微分することもでき x ノット0の範囲においてはこれは連続ですよと。今回 x ノット0という範囲においてこれは C 無限級というふうになっていて特に C2Q の場合っていうのは fxy と yx 一致するという性質ありましたので今回この2つ一致するよと。なので上側のこれを y で偏微分するもしくは下側のこっちを x 偏微分するどっち計算してももし不安だったら実際に確かめてみればいいんですが同じ値というふうになりじゃあ比較的簡単な方で計算してあげればよく今回 x の方に関しては x 分のというふうになっているので x の偏微分の方がちょっと大変もう先に x で偏微分したこれでこのあと y で偏微分するこっちの方がちょっとだけ楽だろうということでここでは上のこれを y で偏微分するこれで計算しようと思うんですけどじゃあ今これ積の形 x を定数と思って y で偏微分すると今左側の方を積の微分ですので左微分右そのまま x2 乗分の 1-x2 乗分の y-1 足すことの左そのままこっちの微分今ここら辺は定数で消えて今ここ -x2 乗分のこう微分して1というふうになるよと。ということは -x2 乗分の1足す x2 乗分の y でマイナスマイナスでプラスの1ここがマイナス x2 乗分の1マイナスマイナスでプラスに変わり x2 乗分の y なので今回この右上と左下はどうなっているのかというと今これ整理してあげると1というものがあってあとはプラス x2 乗分の y プラス y で 2y 引く x2 乗分のマイナス1マイナス1ですのでマイナス x2 乗分の2ですよと。じゃあ fyy 最後右下のこれ計算していくと今 fy ってのはこれですよと。これを y について偏微分すると今これ x 分の1マイナス1これ定数でじゃあここの部分の微分 y についての微分を考えているのでマイナス2というふうになるよと。つまり今これマイナス 2× x 分の1マイナス1というふうになってこれで微分に関する計算すべておしまいです。じゃあこれで微分の計算おしまいですので定流点微分して0となる点調べていこうと思いますが何するのかというと00となっている点つまりこれ0だしこれ0だしこの連立方程式の解調べていこうと思いますが今これかけて0という形になっているよと。なのでどっちかの因数0ですよというのを使って調べていくことできるんですが今回比較的下の方がシンプルな形ですのでじゃあ下側の方注目してあげて今上側の方はかけて0ですよとで下側の方かけて0でじゃあ左が0か右が0か左が0っていうのが x 分の 1-1 イコール0の状況をこうであるか上側の方はかけて0
こっち側の方を 2-x-2y=0、 下側の方左が0か右が0か、こういうふうに変形することができ、じゃあ今これ x 分のでまとめてあげると 1-x=0、 じゃあこれ x=1 というふうになるよと。分母 x っていうのは0とならないという条件ちゃんと満たしているので、これは OK。x=1 というふうに、じゃあ上の方をしてあげると 1-y に対し x=1 とすると 1-y-1、 じゃあ 1-1 で打ち消し合って -y=0 ですよと。これが左側の方を、じゃあ右側の方っていうのが x=というふうにすると、これ 2-2y2 でくくると 1-y というふうになって、じゃあこれをこっちの方に代入してあげると x=2 1-y というもので、今 1-y かける x2 乗分ので、こっちの方をまとめてあげると x2 乗分の 1-y-、 ここの分 x2 乗分のだと x2 乗を 1-y 引く今 x、 これ代入してあげるとこれの2乗が来るので、4の 1-y の2乗を、で今これ 1-y 1-y 共通因数持っていて x2 乗分の 1-y でくくると、残りの方が 1-4 のこれ2乗なので 1-y1 個余っていて、これ 1-4+4y、 つまり 4y1-4 で -3 ですよと。で今これが右側の括弧のこの計算結果で、左側の方の 1-y これかけるこれですよと。じゃあ結局 1-y 今ここにもここにもあるので、まとめて2乗というふうにしてあげると、 x2 乗分の 1-y の2乗をもともとの 1-y とこの 1-y 合わせてあげて、こう、そして 4y-3 でこれイコール0というふうになって、じゃあこれで解くことができ、今 xy 調べていくと x=1 とすると、こっちの方かけて0という形、左側の方0とすると y が 1x1 で、もしくはこっちが0ということは y=0、 じゃあこっち側の方で x がこうで、上側の方かけて0という形になっているよと。 y=1 という状況を考えてあげると、今 x っていうのは2の 1-yy=1 だと 2×0 で x=0 というふうになるんですが、分母の条件、分母ノット0、x ノット0という条件に反するので、これは不適ですよと。なので y=1 ってのは不適だから、ここは0となるということはなく、こっちの方が0、つまり y=4分の3、 y=4分の3ということは x=2×1-4分の3、 つまり1-4分の3なので、4分の4-4分の3で4分の1、 2×4分の1で2分の1ですよと。今何をしたのかというと、じゃあ微分したら0となるような、そんな点調べたよと。今微分して0となる定流点調べてあげると、今回3つ出てきて、1110、あと2分の1 4分の3、この3つ出てきて、今この3つ以外のものに関しては絶対極値とはならないということが分かり、今この3つが候補ですよと。なのでこの3つ調べていけばいいんだけど、まだこの3つが極値となるかどうかという話は分からず、これを調べるためには2回微分、この情報が必要なので、あらかじめこれを計算しておいたわけです。じゃあこの3つを調べていくと、2回微分の、じゃあ最初11、これを調べていくと xy に11代入すると、まず左上 y=1 とするとこう0というふうになり、今度右下の方 x=1 とすると 1-1 でこう0というふうになるよと。右上左下に関しては xy=11 とすると 1+1/2 と引く1/2、ここが消えて 1-1 というふうになり、じゃあ今2回微分、こんな行列でこのデターミナントを調べてあげると、このデターミナントは 0×0-1×1、 AD-BC というふうに計算したもので、これ 0-1 ですので -1 で負ですよと。以前扱ったプロポジションで、デターミナントが負の時、この定流点っていうのは
デタミナント負の時は極大でも極小でもなく暗点ですよと、その判定法を以前扱ったプロポーション証明をしましたが、その判定法により、じゃあ11はとりあえず極値ではないよと。なので今回極値を求めようというふうに言っているんですが、これは極値ではないので、この点は調べる必要はなく、じゃあ今度10同様に調べていくと、 x に1 y に0代入すると、まず左側の方 x に1代入すると分母が1、 y に0代入するとマイナス2かけるマイナス1の2乗で1ということは1分のマイナス2で、ここはマイナス2ですよと。右上左下調べていくと、じゃあ xy10 代入すると1プラス、ここは0というふうになり、マイナス1分の2と、1引く2でマイナス1、ここマイナス1。右下の方に関しては今 xy10 代入すると x に1代入するとマイナス2かけ1引く1で0、マイナス2かけ0でここ0ですよと。じゃあここがデターミナント f ダッシュダッシュの10、これどうなるのかというと、マイナス2かけ0引くマイナス1の2乗を、これが0引くマイナス1の2乗でマイナス1というふうになるよと。0引く1で、これ負なので、この10に関しても暗点ですよと。極大でも極小でもなく、じゃこれも調べる必要はなくて、最後2分の14分の3、これを調べていくと、じゃあ x に2分の1 y 4分の3とすると、まず左上の方を、これが x3 乗、つまり8分の1、マイナス2かけ4分の3引く1なので、マイナス4分の1で、これの2乗ですよと。分子分母を8倍してあげると分母の方が1というふうになり、マイナス2かけるマイナス4分の1の2乗っていうのは16分の1かける、ここ8、マイナス2816でマイナス16で16で割っているので、ここ1というふうになるから、マイナス1が左上、右上左下の方に関してはこれに代入すればよく、1足すことの x2 乗を、つまり4分の1分の 2y、 これが2分の3ですよと。は4分の3なので、こうマイナス x2 乗を、これ4分の1で、ここが2ですよと。分子分母を4倍してあげると分母が1、4倍するとここが2分の3の4倍で6ですよと。1プラス6引くことの分子分母を4倍してあげると分母が1で、分子の方が2子が81たす6マイナス87引く8でマイナス1、ここもマイナス1。あとは右下の方を、これがマイナス2かけるx に2分の1入れると2分の1の逆数なので2で引く1なので、マイナス2かける1でここはマイナス2ということは、このデターミナント、デターミナント f ダッシュダッシュの2分の14分の3、この点でのデターミナントどうなっているのかというと、マイナス1かけマイナス2引くマイナス1かけマイナス1なので、マイナス1の2乗を、こうマイナスマイナスでプラスの2引くマイナス1の2乗で引く1と、つまりこれ2引く1で1で、これ正ですよと。デターミナントが正の状況、この場合はトレースも調べる必要があり、トレースの方を調べていくと、このトレースっていうのは a プラス d、 この左上右下の和でマイナス1マイナス2で、これがマイナス3、こっちの方は負ですよと。デターミナント正、トレース負、これどういう状況なのかというと、以前扱ったプロポジションでこの点っていうのが極大ですよと、こういうことがわかるわけです。なので今ここの部分が極大で、他の部分は全部極値ではないよと。なので極小値はなく極大値の方、これが2分の1、4分の3のところでの値計算していくと、じゃあ x に2分の1代入して逆数なので2で引く1かける1マイナス4分の3 y に4分の3で x プラス y 引く12分の1足す4分の3マイナス1ですよと。ということはこれ2引く1で1かけ1引く4分の3で、これ4分の1、ここが2分の1っていうのが4分の2ですよと。4分の2足す4分の3で4分の5、4分の5から1を引く4分の4を引くよと。
なので4分の1で、じゃあこれ16分の1ですよと。極小値はなく極大値16分の1ということで、これで括弧1番おしまいです。今度は括弧2番見ていこうと思いますが、周の長さが2の三角形のうち1点を軸として回転させてできる立体の体積が最大となるものの体積を求めよう、こういうふうに言っていて、今三角形考えるよと。でこの周の長さ2というふうに言っていて、一辺を軸として回転させる。なので例えばここの辺軸として回転させてあげると、例えばこの図のような状況だと、じゃあここ垂線を下ろした時、ここの部分が今一周するとこれ円というふうになって、じゃあこの三角形回転させているので右側左側を分けて考えてあげると、今これ右側の方に円錐、左側の方に円錐出来上がるので、2つの円錐組み合わせたようなこんな状況というふうになっているよと。今周の長さ2という状況で固定した時の、じゃあこの立体の体積最大となるものを考えるというふうに言っていて、まあ、その体積の最大値を求めてください、こういうふうに言っているんですが、実はこの問題今年2020年の大阪大学の理系で出題された問題で、表現、問題の表現とかはちょっと違うと思うんですが、意味としては全くこれと同じようなものを出題されていて、なので普通に高校数学の範囲でこの括弧2番解くことできるんですが、まあ、せっかく最近解いたというのもあって、でちょうどこの最近微積分で扱っていた多変数関数の極値の話と絡めることできるなということで、まあ、せっかくなのでこれを使ってじゃあこの括弧2番考えていこうと思うんですけど、今じゃあこの三角形考えるというふうに言っていて、周の長さ2ですよと。じゃあ3辺 XYZ、こういうふうに置いてあげると、条件周の長さ X プラス Y プラス Z、 これが2で、あとはこの三角形成立するよと。今 XYZ 辺の長さなので、これは全部正じゃなくちゃいけなくて、あとは三角形の成立条件 X プラス Y、 これが Z より大きく、Y プラス Z、 これが X より大きく、 Z プラス X、 これが Y より大きいよと。こんな条件を満たすような XYZ を考えてできるような三角形で、これ今じゃあ X のところこう軸として回転させるというふうに考えようと思うんですが、この時じゃちょうどここの高さを H というふうにすると、今体積 V というふうに置くことにすれば、この V どうなるのかというと、π×h の2乗を、これがこの底面の円のところの面積 π×h の2乗をかける高さに当たる部分っていうのが今回 x で、でかけることの3分の1、これで計算できるよと。例えばこの図のような状況、鋭角三角形の時はこっち x1 こっち x2 というふうにすると、左側の方の円錐の体積が πh の2乗を底面積かける高さ x1 かける3分の1足す右側の方を回転させると円錐ができ、 πh の2乗かける x2 かける3分の 1πh の2乗3分の1でくくってあげると、残りは x1x2 足した値というふうになり、 x1 足す x2 は x というふうになるよと。今これあくまでも鋭角三角形の状況を考えましたが、例えば鈍角三角形の状況だとちょっと状況が変わり、じゃあここ垂線を下ろすとここが h というふうに変わり、じゃあここ x1 こっちは x2 で今ここ x というふうに置いているよと。今度回転させてあげると、今度は今三角形がこっちの方で、じゃあ大きい方のこの三角形直角三角形回転させてできるような円錐の体積が今高さ x1 の瞬間で、こっちの方は実際にはないので、この部分引いてあげるよと。例えば鈍角三角形の状況だと引く x2 というふうになり、高さ x2 のこの円錐の部分引いてあげたものがこの回転体の体積というふうになるよと。同様に πh の2乗3分の1でくくってあげると、残りが x1 引く x2 というふうになり、鈍角の場合 x1 引く x2 これが x というふうになるので、今この図の状況、左だと鋭角で書きましたが、鈍角でも全く同じように表されるよと。今左の方に出っ張っている鈍角考えましたが、これは右の方に出っ張っていっても今と全く同じ議論によって、つまり全ての状況、
あと細かいこと言うと、直角三角形の状況においてはこの x2 が0というふうになるだけで、この場合も含めて全ての場合この v っていうのはこういうふうに表されるよと。なので今この条件を満たすような xyz、 あとは高さ h というふうに設定した時のこれの最大値考えていくよと。で今 xyz を決めてあげると、この h というものが決まるので、 xyz そして h の間の何らかしらの関係式あるはずで、じゃあそれをまずは調べていこうと思うんですが、いろんな調べ方あるんですけど、じゃあここではこの面積、これを考えて、この面積を s と置き、これを使って調べていこうと思うんですけど、じゃあ今 x の方底辺というふうにしてあげると、底辺かけるちょうど高さ h ですよと、こういうふうに置いていて、底辺かけ高さ割る2、これで面積表すことができ、じゃあ xyz を使って面積を表してあげると、これはヘロンの公式使ってあげると、今回周の長さ2という条件がうまく使えるので、ここではそれを使って比較的スムーズに進めようと思うんですが、ヘロンの公式っていうのは面積ラージ S というふうにしたときに、スモール s、s-x、s-y、s-z、 これルート取った値ですよと。でこのスモール S という値はx プラス y プラス z、 3辺の周の長さを2で割った値、これスモール s というふうにした時のこの値、それルート取ったこれ全体の値っていうのがこの三角形の面積ですよと。これがヘロンの公式というもので、今回 x プラス y プラス z イコール2というふうに言っているので、これ2分の2で1ですよと。なのでこれ1というふうにしてあげると、1、1-x、1-y、1-z ということで、ヘロンの公式使ってあげると比較的簡単に面積こういうふうに表されるよと。で今この2つが等しいよということで、 xyz と xh の間の関係式出てくるんですが、今これルートというものがあるので2乗してあげると、 x2 乗 h2 乗4分の1イコール 1-x、 1-y、 1-z。今 v というものは3分の π 前に出してあげて、あとは x があって、あとは h の2乗が来るよと。じゃあ h2 乗をここに来るんですが、これ4倍してあげるとこう消えて、あとは x2 乗で割ってあげると結局 h2 乗こうなるよと。ということは x2 乗4 1-x 1-y 1-z v ってのはこう表されて、じゃあここ約分されて、結局今3分の 4π というものがここにあり、あと残りがこうですよと。で今 fxy こんな形というふうに言っているんですが、この x 分のと 1-x ここでまとめてあげると、今これが x 分の 1-1 ですよと。 x 分の 1-x っていうのが x 分の 1-x 分の x で1ですよと。あと残りの部分 1-y、1-z というふうになっていて、ということは今 xyz がこの関係式満たす時のこの v の最大値求めてください、こういうふうに言っているわけです。今 xyz の間には足したら2ですよという、周の長さが2というこんな条件あるので、じゃあ z を消去する、これで考えてあげるとちょうどこの fxy の形になるんですが、2-x-y、 これを使って z 消去してあげると、今0小なり x 0小なり y で z っていうのが0より大きいよと。で今消去してあげると 2-x-y というふうになって、残りの部分 x プラス y、 これ 2-x-yy プラス z、 y プラス 2-x-y、これが x より大きく、あとは z っていうのが 2-x-y で、これ x 足して y より大きいよと。これを使って残りの条件考えてあげるとこうなり、あとは v の方を 1-z っていうのが、今これが 1-2-x-y ですよと。1-2 で -1、-- でプラスの x、-- でプラスの y。ということで x プラス y-1、 ここの部分が x プラス y-1 というふうになり、じゃあ今括弧1で考えた fxy と全く同じもの、
なので今結局3分の 4π fxy、 これが v で、あとはこっちの方の条件整理していくと、今 x っていうのが正 y っていうのが正 a、 x プラス y 移行してあげると2未満、今度これ 2x プラス 2y っていうのが2より大きいよと、2で割ってあげると x プラス y っていうのが1より大きいよと、なのでこれ1より大きいよと。じゃあ今度これが y マイナス y が消えて2大なりのマイナス x 移行して 2x ということは x っていうのが2で割ってあげると1未満ですよと、つまり0、1の間、こっちの方 x マイナス x で消えて2マイナス y 移行すると 2y、2で割ってあげると y っていうのは1未満ですよと。なので今回 z 消去してあげると、この xy の条件としてこの範囲動くよと、 x0、1の間、 y っていうのも0、1の間、 x プラス y っていうのが1と2の間、この間動く時のじゃあ3分の 4π fxy、 これの最大値を求めてください、こういうふうに言っていて、じゃあ今これどういう領域を表しているのかというと、定義域 xy 平面上に書いてあげると、今 x の方が0と1の間ですよと、 y の方が0と1の間なので、ここの正方形の中の部分、あと x プラス y イコール1っていうのが x 切片 y 切片ともに1となっているこんな直線で、 x プラス y イコール2っていうのがこの1、1を通り、ここの下側の方のこの線分に平行なこの直線で、今条件としてこの正方形の中であり、これ y というふうにしてあげるとマイナス x プラス1マイナス x プラス2、つまり y 切片が1と2、ここの間の部分ですよと、この2つの直線の間かつこの正方形の中にある部分ということで、今回境界は除く、じゃあここの三角形の部分っていうのが今回 xy 動くことができるこの定義域ですよと。例えば1変数関数の fx の最大値とか最小値調べる際に、今どういう状況と同じなのかというと、例えば定義域 0,2 の間での最大値とか最小値とかそういうのを考える際と同じような状況で、今回2変数関数ですので、この中であとは境界を含んでいないよと、つまりこれが x の範囲0以上2以下という範囲ではなく、端っこは含んでいないよと、これと同じような状況で、例えば普通の1変数の場合、じゃあこんな感じのグラフというふうになっていたときに、左端、右端、この部分含んでいなくてこの間、じゃあ最大値となるっていうのはどういう状況なのかというと、この極大の部分、あとはこの両端の瞬間の状況に応じて状況が変わってくる場合もあって、例えばこういうふうに右の方が上側にある状況だと、こっちは最大値なし、そうじゃない場合っていうのはこっち側の極大の瞬間っていうのが最大値というふうになっているよと、つまり極大のところか端っこの瞬間、これを考えてあげればよく、最小値に関しては端っこの瞬間、あとは極小の瞬間考えてあげればよく、あとは端っこと、あとはこの極大どっちが大きいのか比較すれば、端っこの方が大きい状況、この状況だとイコール含んでいないので最大値はなしですよと。これは1変数の場合でも2変数の場合でも同様で、じゃあ今回この縁の瞬間っていうのは当然大事な情報で、今 XYZ 上側の方に Z 軸用意してあげて、この局面書いてあげると、この縁の瞬間、例えばくぼんでいるような状況、縁があってくぼんでいる状況だとそれ極小で、その場合は縁の方が大きい状況だし、手前に出っ張っているような状況だと縁の方が小さく、それよりも内側の方で上側の方最大値を取っているので、じゃあその極大の瞬間が最大になるよと。なので今括弧1の方で極値調べていて、この中に極大値があるよと、具体的にどういう状況だったのかというと、 x の値っていうのが1/2、 y の値っていうのが3/4の瞬間なので、図で表してあげるとちょうど x っていうのがこの真ん中で、 y っていうのは3/4、ここ1/2ですので、ここのちょうどぴったりのところ、今ここの部分極大値を取っているよということが分かっていて、なのでこの中においてここ以外のところで最大値となるということは絶対ないよと。
例えばここら辺で最大値となるというふうな状況だとすると、この付近見た時に絶対にこれ極大というふうになっているはずですので、この中の方で最大値となるんだとするとそれは極大でも、縁の方が大きい状況だと最大値ではないという可能性もあるので、じゃあ、あとはこの極大の瞬間と縁を調べてあげればいいよと。これは二変数の場合でも同様で、じゃあ縁の状況どうなっているのか調べていくと、じゃあ縁として x イコール1の状況、これ縁があるんですが、この状況だとここ 1-1 で0というふうになるよと。 0× 何か×何とかですので、じゃあここの縁調べていくと常に0という値取っていて、じゃあこっち側の方を y イコール1という縁調べていくとここ0というふうになっていて、今これは x プラス y イコール1の瞬間、 x プラス y イコール1の瞬間っていうのはここが消えて0というふうになるよと。今回 x イコール0の瞬間だけこれ定義されていないので、この部分だけはちょっと怪しい点としてあるんですが、それを除く瞬間、ちょっとでも右の方に行ったこの縁、ここに関しては全て0だということがわかるわけです。で、それ以外の状況、つまりこの定義域のこの中の状況だとどうなっているのかというと、x 分の 1-1、そして 1-y、x プラス y-1、これ全部正の値というふうになっているよと。今、0、1の間というふうに言っているので、ここ正だし、y っていうのは1未満というふうに言っているので、ここ正だし、x プラス y っていうのは1より大きいというふうに言っているので、ここ正ですよと。そもそも体積考えているので当然正の値というふうになっているんですが、じゃあ縁の瞬間この1点のみ除いてあと全部0ですよと。例えばじゃあ x のところ固定して y ここら辺で動かしていった時に、今ここ0ここ0でこの間常に正の状況、今これどこで切ってもこの状況、 x イコール0に関しては定義域ではないのでここは気にしなくてよくて、ちょっとでも右行った瞬間考えてあげると0、0で、あとはここの間正の状況というふうになっているので、今回縁は結局全部0というような状況、1点だけちょっと怪しい瞬間ありますが、それを除けば全部0という状況で、間のところ正なので、ということは縁で最大となるような状況っていうのはないよと。その縁の状況よりもこの極大のところの方が大きい値だということで、今回最大値、これは極大値に等しく、この値っていうのが3分の 4π、まあ実際には3分の 4π 倍しているので、今 f の2分の1、4分の3の瞬間、カッコ1で調べた極大の瞬間ですよと。縁の瞬間0、極大の方が大きいので、3分の 4π かける、これ消してしまいましたが、カッコ1番の結果で16分の1。なので、ここ4、これ約分されて、12分の π。つまり今回 x イコール2分の1、y イコール4分の3。つまりどういう状況なのかというと、2分の1、4分の3、で、周の長さは1というふうに言っているので、残りの部分、これ4分の2、4分の3、なので4分の5。残りは4分の8引く4分の5で4分の3。つまり、この二等辺三角形を、この2分の1のところの辺、ここ周りに回転させてあげたときが体積最大になるよと。そんなことが分かり、その時の最大値12分の π ですよと。この問題のカッコ2番、2020年大阪大学の理系の問題であるんですが、ちょっと大学数学の知識を使うと、若干実際の問題よりは大変にはなるんですが、一応こういうふうに多変数関数の極値の話を使っても調べていくことはできます。はい、ということで今回は微積分の第75回目で、ここ最近扱っていた多変数関数の極値の話をしました。次回からまた別の話をしていこうと思います。今回はここら辺で。また見てください。バイバイ。